平らな面でね、頑張ってもそうそうそう。アウト。素晴らしい。いやいやいや。そこでこれ欲しい。訪れる南アジアの人たちが大勢います。また両毛県には南アジアの人たちが多く住んでいて、カレーをはじめとした南アジア料理店が数多く存在しています。このイベントでは両毛県を中心とした南アジアの人たちとクリケットを楽しみ、南アジア各国のカレーやそして佐野のご当地グルメのカレー版を食べ比べして楽しんでもらうことで、クリケットタウン佐野の魅力を県内外に広くアピールしていく。会場の皆様、こんにちは。本日は華麗なる佐野クリケットフェスティバルにようこそお越しいただきました。心より歓迎を申し上げます。本来であれば岡部市長がご挨拶申し上げるところですが、他の公務に出ておるため、代わりまして副市長の落合でございますが、ご挨拶を申し上げます。佐野市ではクリケットによるまちづくりを進めており、地方創生のための交付金によりスポーツを活用したまちおこし、クリケットタウン佐野創造プロジェクトに取り組んでいるところでございます。国際スポーツでございますクリケットではお願いします。さっき見てよ。そんなにアウトをこれで必要がない。についてはまあみんながいるから。チームとしては。なるほど。なんか慣れてるイメージ。陸上競技場走るべき場所からわーって行ってもいいんですか？ルール上はいいです。ルールなんですね。そうですね、まあ喧嘩になっちゃうんで。小学生の場合だと、最初から硬いボールではなくて、今日は陸上競技場ということで柔らかいボールを使っていますが、はい、実際なるほど。だからいつもキャッチの僕たちコミュニケーションっていうのをコミュニケーションすること。どっちが有利っていうのはあるんでしょうか？これはチームによりよりますね。攻撃力、そのバッティング力が高いチームであれば。